はい、本日は会津若松市に来てます。ここは七日町駅、七日町って読むんですね。ちょっと近づいてみましょうか。こんな感じですね。でバス停があってと。で今日のオープニングはですね、ちょっとここの街並みをさっと歩きながら、今日の日程をちょっと紹介したいと思うんですけども、まずですね、会津若松の一番有名な方、蒲生氏郷の墓をお参りしていきたいと思います。光徳寺というところに行ってきます。で後半なんですけども、白虎隊記念館というところに行ってきます。それであとはちょっと周りなんかもちょっと見ながらですね。でエンディングは、まあ、月並みですけどまた会津若松駅周辺をちょっと見ながらお話しして終わりたいと思います。どうやらですね、裏から入るということになってたみたいですね。こちらの方になります。いや立派ですね。ちょっと前まで行ってみましょう。あ、なんかさっき一般の檀家さんにもなんか無縁塔があったんですけども同じ形してましたよ。じゃあ私ちょっとお参りしますんでね、もう一回撮影し直しますけど、ちょっと一旦ここで切りますね。こちら記念碑ですね。文章すごいちょっと長いですけどもね、まあ一時停止して後でゆっくり読みたいと思います。まあ生涯のこと書いてありますね。後でちょっと解説さっと予約したのをつけますんでよろしくお願いします。ナマズオの、銀の兜っていう有名なんですけど、もう一つ黒塗りのこれ漆かなんか塗ってあるんでしょうかね、すごく目立つ65センチの高さがあるそうです。文武両道で、大変歴史上にも人気があります。蒲生氏郷の墓っていうところに来ました。これが肖像画になりますね。であとちょっと時間長くなりましたけど、もう一回墓の前景をさっと離れたところから撮って次の場所を移りたいと思います。これ墓のですね、形の説明がしてあります。五輪塔っていう墓らしいですね。地、水、火、風、空、これ逆から読むでしょうね。空、風、火、水、地なのかな、ちょっと分かりませんけども、まあ後でちょっと詳しく調べます。まあ興味ある方じっくりと詳しく調べてください。じゃあ次の場所を移ります。はい、続いてなんですけども飯盛山というところに来ました。後半はですね、資料館の中は入らないんですけど、白虎隊記念館というところの前の、外装といいますか外の様子をじっくり味わいながら、エンディングに移りたいと思います。それではちょっとご案内させていただきます。逆光だな、ちょっと現在ですね、山の中腹の、記念館のですね、まあ真ん中あたりですね、坂の真ん中あたりに来てます。じゃあちょっと行ってみましょう。話ちょっと前後して申し訳ないんですけど、ここはですね、飯盛山の観光地の目の前の公園になりますね。これはすごいですね。うん。あとでちょっとこの朱雀門についての解説も加えますんで。町に歴史あり。って書いてありますね。ちょっと曲がりましたね。
今日は観光客でたくさんにぎわってますね。さて、外観をお見せしてから最後エンディングに移ります。白虎隊のちょっと解説もつけますね。ありがとうございました。はい、皆さんお疲れ様です。長い時間ありがとうございました。ですね、最後なんですけどもね、駅の方、駅を背にして右側の方に来たんですけども、最後におすすめの、駅の施設について、まあ見ていただこうかなと思いまして、こちらはですね、富士グランドホテルっていうビジネスホテルになるんですけど、ここ結構安いですよ。あとテナント、本屋さんとかラーメン屋さんとか入ってるんですけど、結構有意義な、コンパクトにまとまってていい店がもう入ってます。で、あとはですね、ちょっと待ってくださいよ、すぐにご案内しますからね。駅前のラーメン屋さんですね。そこそこの値段ですけど、そこそこにうまいというね、会津ラーメンですね。まあ、あとはこの裏側にですね、ホテルと提携している、日帰り入浴施設があります。じゃあ皆さん、今日は本当に長々とありがとうございました。ちょっと解説長かったんで、まあカットの方はあんまりできないですけどね。じゃあすいません、お疲れ様でした。ありがとうございます。